こんにちは、子ども発達相談室ペアです。今回は初めてハサミを使うお子さんのために、1、ハサミの選び方、2、紙の選び方、3、ハサミの持ち方のお話をします。まずはハサミの選び方です。ハサミにはバネがついたものや親指を入れる穴が小さめのものなど、いろいろあります。どれを選んだらいいか迷いますよね。ハサミは指を伸ばしながら、ハサミを落とさないように開かないといけないので、難しい動きです。このバネがついたハサミは開くことをアシストしてくれるので、ハサミをうまく使えないお子さんでも楽しく切る経験ができます。また切っている時に指が抜けてしまうこともあります。落とさないように指で調整するコツがまだつかめていない時期なので、親指が抜けてしまう場合は穴が小さめのハサミが使いやすいと思います。別の方法として、ティッシュなどを巻いてテープで留めるなどして穴を細くしてみてください。次は紙の選び方です。折り紙や広告用紙などをグーの手で持ってみてください。薄いので垂れやすく、歯の間に挟まりやすいです。グーの手で持ってみて、垂れない硬さの紙、画用紙がおすすめです。次はハサミの持ち方です。親指以外の穴に2本から3本の指を入れて、隙間がないように持たせます。はじめのうちは親指が上に来るように持てないかもしれません。親指が下になっていても切れるようなら、楽しく切ることが目的ですので、そのまま切りましょう。ハサミの動かし方がわからないときは、保護者の方が手を添えて切ってみてください。慣れたら親指上へと伝えながら、手首を解除して持ち方を伝えてみてください。